ごまかし続けるなり正直に告げるなり、いずれにせよ私はあの嘘をどうにかする必要ができてしまったわけです。まあいいですけど、適当にごまかしますし。入りません。まあでも一応お礼を言っておきます。私を助けようとしてくれたんでしょうし、ありがとうございます先輩。うざったいと思うことはあっても、助けようとしてくれた人を怒ったりなんてことはありません。さあ、葵先輩っておせっかいですよね。自分と関係のないことに首を突っ込んだり口を出したり。姉さんの件だって葵先輩があそこまで考えてくれる必要はないでしょうね。だからおせっかいなんですよ。私のさっきの件だって見ぬふりして通り過ぎればよかったんじゃないですか。私は別に困ってませんでしたよ。やっぱお人よしなんですよ葵先輩は。だいたい最後のなんてだいぶ意味がわからないですし、私が悪い人じゃないとかどうとか。私は損してません。だから先輩には関係ないじゃないですか。怒ってるから赤くなってるんじゃないんです。先輩が恥ずかしいからです。葵先輩ってどうしてそんなにグライダーに熱心なんですか？と聞いてみたくなっただけです。グライダーで空を飛ぶことに私は意味を感じません。だって空を飛んだからってお金がもらえるわけでもないし、テストの成績が上がるわけでもないんですよ。非効率ですから。だから私は分かりません。そういうものに躍起になる人たちのことが。どうして先輩は空を飛ぼうとするんですか？
私にはできません。そういう考え、私は昔からどうしても損得計算だったり効率計算だったりしちゃうタイプですから。夢とか情熱とか友達と遊んだりとか、それで時間取られたりとか、そういうのわからないんです。私この風車が羨ましいんです。素直に風を受けて回れるじゃないですか。私にはわからない感性ですし、わかる気もないですが、そういうのなんだか羨ましいんです。だから私は姉さんのことが好き。姉さん風車みたいでしょ。難しいんですよ。私はそういうキャラじゃないです。寂しい子だって思いました？他の人みたいに寛容でないというか、心が狭いというか、せこいというか。分かってるつもりですよ。私、夢をないがしろにするなんて可愛くないですもんね。死ねばいいんです。死ねばいいんですよ、葵先輩なんて。さっき言ったばかりじゃないですか、葵先輩は恥ずかしいって。ほら、何ノロノロ歩いているんですか。早く行ってグライダー製作進めますよ。姉さんがどじっちゃった分の遅れ、私も手伝って取り戻しますから。ほら、遅いぞ葵くん。どこ寄り道してた？お疲れ様でーす。あら、そうなんだ。て、ヨルちゃん、なんだか顔赤い？いえ、なんでもないですよ。ほんとだ。熱でもあるんじゃないの？大丈夫ですから。なんだろう、この感じ。
しかして、あのね、ゆるちゃん、今日葵先輩と一緒に来たよね、部活。うん。何かあったの？え？何かって？あ、いや、ゆるちゃん顔が赤かったから何かあったのかなーって。え？別に何もないけど。本当に？本当に。本当の本当に？本当の本当の本当に。ただちょっと困ったことがあって、葵先輩が助けてくれたというか、おせっかいされたというか。何かあったってことじゃない、それ。どんなことがあったの？本当に大したことないわよ。クラスメートがあんまりうるさく呼び出すから行ってみたら、ちょっと絡まれて、それを片付けてくれただけ。へえ。思い出すだけで腹が立ってきた。なんで？だってあの先輩、私のことを、かわいいだなんて。ヨルちゃんがそういう風に人に動じてるとこ、初めて見た。そう？あのね、聞いてみたいことがあるの。ヨルちゃんって、好きな人、いる？え？そんなの無駄だし、いないわよ。恋愛なんて、柄じゃないわ。本当に？本当に。あ、姉さんは好きよ、家族として。そっか。どうしたのよ、姉さん。あのね、もしだよ。千が一の、万が一の、億が一。ん？私が、葵先輩のことを、好きになったって言ったら、ヨルちゃん、どうする？え？だから、もしって。どうもしないわよ。強いて言うなら、あんな先輩やめておいた方がいいんじゃないかって、姉さんを止めるくらい。